はい、どうもゆうです。今回はですね、FC24 の時にやってましたコーチング企画ですね。YouTube コーチング企画やっていきたいと思います。でですね、自分がやってるディスコードの方で、募集の方をかけまして、えー応募ありました方を対象にですね、実際試合を見て、守備の部分、攻撃の部分、気になる部分を、指摘するっていう感じの、動画になっております。でですね、今回に関しては、募集いただいた方に関しては、スカットはこのようになっていまして、ST、ロナウド、で中盤マテウス、シャビ、左ビニの右サッカー、アンカーがドドイとなっています。中盤より前は結構いいメンバーだなっていうところと、右がカピタで、金大工、キム・ミンジェですね。ここ二人がちょっと、どうなんだろうっていうところですね。キム・ミンジェはいけるかなって気はするんですけど、ちょっと金大工がきつくなってきてる感もあるかなっていうところはありますね。あとは予測プラ選手がセンターバック誰もいないっていうのが少し気になるかなっていうところと、あとサイドバックですね、ブンデス選手で、ここが、テオとかでもいいのかなっていうところは正直ちょっと思うかますね。試合前の感じるところとしてはその辺かなと思います。キーパー部分は全然自分も今使ってますし、サード部分、クルトワとかがやっぱり主流になってるかなと思うんで、ここは全然問題ないかなと思います。センターバックのこのあたりとか含めて見ていけたらなと思います。451ですね。この方面自体がやっぱり安定してて、強いカスタムでもあるんで、どういう攻撃をしていくかなっていうところと、ちょっと、ディフェンスラインを見てる感じだと、サイドバックを上げるにしては、ちょっと物足りないかなっていう気はするので、この辺どうやっていくかっていうところも含めて見ていけたらなと思っております。ではですね、で、あと、プレイヤーの紹介ですね。一応ランクというか、CF は5勝か6勝ですね。前作まではランク3が最高だったということになってます。で、ディビライが今作に関しては2が最高で、前作まではエリートだったというふうに聞いております。少しでも上のランクいけるようにということで、その辺も含めてですね、全体的な部分を見ていけたらなと思います。では早速、試合見ながら話していきたいなと思います。はい。青が、攻めてる側ですね。プレイヤー側としては攻めてる側になります。ロスとして、ここサイドバック、全然行ってもいいかな。ちょっと、今のとこですかね。今これもう失点しちゃいましたけど、今の、ここでカーソル変えていいと思うんですよ。ここでもう追いつけない。もう置いていかれてるじゃないですか。で、やっぱ言っていた、その左サイドバックが結構きつくないですかねっていうところで、やっぱ左サイドバックぶち抜かれてるっていうところと、ここは人選的な部分も正直あるかなと思います。ちょっとここは行かれすぎかなっていうところと、相手がダッシュで入ってるんで、動かさないにしても出さないにしても、もうここ追いつけないので、センターバックにカーソルを変えて、コースに入るべきかなと思います。ここの2枚が今仕事してない状態になってるんで、今の段階だとまだこの相手のフォワードを掴んでるからいいんですけど、この後見ていただくと、もう本当に、仕事をせずにそのまま縦行かれて、シュート最後決められてるんで、自分だったらもうセンターバックにカーソル合わせますね。もうこのサイドバックが追いつけないって判断して、相手のタッチがでかくなるっていうか、こっちがケアしてこないって判断して多分ダッシュしてると思うんで、それを、こちらも見極めてですね、センターバックにカーソル合わせて自分だったら取りに行くかなと思います。それだったら多分失点はしてないかなと思いますね。ここもう遅れてるんですよね。で、遅れて、後からキム・ミンジェで、カーソル合わせてるんで、これは追いつけないかなと思います。はい。だからカーソル早めに変えてたら今の失点はないかなって思いますね。今の失点シーンで言うとそういう感じになります。ここ繋いで。今の左トリガーダウンは良かったんじゃないかなと思いますね。おとりにして、結構狭いとこ選択してるなっていう印象はあるんですけど、今のが左をおとりにした、トリガーダウンなんであれば全然問題ないいい攻撃だったかなと思います。今のちょっと怪しかったですけど、取っ
、ここでマテウスで、ここもう今、次選択肢がないんですよね。相手切られて。今のダッシュとかもいらないかな。ちょっと見ててとか、まあ、対戦してても思うんですけど、そこまでダッシュ、スペースあればダッシュ入れた方がいいと思うんですけど、さっきみたいな間合いだと、ダッシュ入れると取られちゃうんで、間合いが、先ほどみたいな近さだったらあまりダッシュを入れない方がいいですかね。はい。ってことで、今のもちょっと失点見ていきたいなと思います。ここロストしました。ここ、今のとかでも、ここですね。ここにカーソル合ってるんですけど、誰をケアしてるのかまずわからないっていうところと、まあ左サイドバック上げをしてるんで、結局、相手多分これ4213だと思うんですけど、まあ下の褒め表示見てもらうと4213なんで、まあ左上げてるからやっぱ右、相手からすると右ウィングが開くんですよ。で、まあそこをやっぱ疲れるんですけど、まあそうなった時に、この今走ってるところの、このティラムをできればコースに入りたいのに、まあここにカーソルが合ってる時点で、ここ何も仕事してないんですよね、結局。で別にまあ、チープレを入れてるわけでもないので、本当に相手からしたらフリーで運べて、まあ、ここのトップ下に当ててダイレフラスを狙うか、相手からしたら右ウィングを使えるっていう状態なんで、まあ、自分だったらこのティラムを、右ウィングのコースに入るか、ここの16番の選手を相手のトップ下にカーソル合わせに行けますね。まあ、どちらも切ってないんで、相手からしたらもう本当選びたい放題状態になってるなと思います。で、まあ、きっちり右使われて、で中使われて、で、ダイレで、っていうことで、ここも結局カーソル交換がちょっと遅いですね。ここ入って、ここもだから仕事してないんですよね。テラム、ここでカーソル合ってても何もできない状態なんで、で、ここも相手前入った。で、ここで本当だったらファンダイクか、まあ、キム・ミンジェにカーソル合わし、まあ、多分ファンダイクの方がいいかなと思うんですけど、相手の9番についていかないといけないのに、ここでカーソルチェンジをしない、ずっと左サイドバックでカーソルが合ってる、その影響で、結局ここに縦疲れるっていう。これも失点防げる失点かなと思います。ちょっとカーソルの切り替えがあまり良くないかなっていう印象ですね。1点目も2点目に関しても。今のもちょっと怪しいんですよね、今のディフェンスの行き方。ボールに、人に対して行こうとしすぎで、距離感的に届かないのに対して人に行こうとしてるんで、まあ、そこもダメなのと、追いつけないのにずっとその選手で追いかけてるっていうのも問題ですね。ブルーザーとかで後で、相手の体勢崩せるような距離感だったら問題ないんですけど、まあ、それも今のところしてる感じでもなさそうなんで、マテウスでここまで来て、枚数少ないな。今のとかでも、この取った後、外に逃げたいですね。中向いても相手いるんで、外に逃げたいです、これ。縦に行ってもきついだろうな。外に逃げた方がロストしないと思いますね。結構この、ゴールに向かってとか、フォワードに向かって行き過ぎかなって気はします。ボール持った時に。うん。惜しい。ちょっと、あと CDM とディフェンスラインの隙間すごい気になるな、これ。左サイドバック上げたい。これ、キム・ミンジェ上げたけど、多分トリガーランミスですよね。縦行きたいですね。まあ、今のはまあ、惜しい。ここも、ここもキープでいいのに、もうドフリーなんですよ。ドフリーだし、右カピタドフリーなのに、相手がいるマテウスにパス出してるんですよ。
で、パス出してる方向、これコントローラー見ても、もう前に出してるんで、選択肢としては絶対出してはいけないところに出してるんで、一旦落ち着いてカピタに出すか、ちょっと慌てすぎかな。フリーなのに、相手にはパス出しちゃってるんで、もう少し、落ち着いてプレイしていいかなと思いますね。これも多分今通ったと思うけどな。いいトリガーなんかかかってるんですよ。ここで、いいトリガーなんかかかってて、フリーなんですよ。これ多分使えるんですよ。これスルーパス、スルーパスで通ってると思いますね。今のところは、僕に時間かけるところじゃないなって思います。はい、ということで、続き見ていきたいと思います。今のもコース入りたいんよな。縦にちょっと簡単に入れられすぎというか、パスコースにもう少し前でもらえるんで、相手からしたら嫌な位置で、パスを受けれる位置でもらえるっていう感じですね。今のは惜しい。
と自分はチープでめちゃくちゃ入れるんで、自分で動かした選手切り替えて、そのままチームプレスでプレス生かして、自走作、パスコースを切るっていうのをよくやるんですけど、それをしないってなると、カーソル切り替えのテンポ感早くしないと、結局後出しになるんで、この初めの2失点もそうですけど、ここも別にチープ、今の取り切った回ですけど、チープでも全然いいんですよね。取れないって判断したら。そこについて、ちょっと苦し紛れのパスが多すぎるかな。ここもトリガーランかけたい。いやー、今使うとこじゃないかな。走らしてていいかな。トリガーランをもっと活かしたいかな。せっかくこんだけトリガーラン使ってるんだったら。今のはいいっすね。中使ったんは。めちゃくちゃ良かったと思いますね。ああいう感じの活かし方したら、トリガーラン生きてるんで、めちゃくちゃいいと思いますね。ここも寄りたいな。いやー、ナイスカット。トリガーランかけて。これでも左サイドバックのめちゃくちゃスタミナあるな。交代しなくていけるんやな。いい形。いや、これはシュート行きたい。やっぱダッシュ、あの距離感でダッシュはいらないかな。あの間合いで待たれてるんで、ダッシュしても取られるだけなんで、ダッシュがやっぱりいらないところで入れてますね。裏。まだない。ニア。今のはしょうがないですね。で、中で、惜しい。ここどう遅らせる。いや、ちょっと危なかったですけどね。相手が一つ上の人とかだったら多分選手力で裏抜かれてますね、今の。ちょっとあんまり変えたくないタイミングで加速チェンしたなって感じしますね。一瞬隙間空いたんで。ビニとサカがそこまで生きてないなって気はしますね。もうちょっとなんか、ドリブルの仕掛けなんかな。見てる感じだと本当キーマンが左サイドバックになってる。と R9 とシャビマテウスかな。サイドハーフが本当にそこまで活かせきれてないなっていう。サカ使ってたけど一本もフィニス打ってないし、ビニもなんかドリブルで仕掛けたかって言われたら全然仕掛けてないし、ここも仕掛けていいんですけど、パス選択しますよね。選手の怖さを生かせきれてないなっていう気はします。見てて。ここでどこ使う？いいとこ使った。危ないんでね。これはめちゃくちゃいい形ですね。これはめちゃくちゃいい形だと思います。悪くない。一個前はロドリに合わせたかったですけど。左サイドバック変わりましたね。布面かな。ルーニーもいるんや。前も来たい。惜しい。コーナーキックはね、今、
ちょっとニア大工がやりにくい状態になってるんで。これでも大工変えてないんやな。金大工変えないときついけどな。センターバック変えてないんやばいと思うな、ちょっと。金大工変えてないんだ。民事は変えてるっぽいか。金大工は結構序盤でもやらかしてたんで変えなかったら。まあ、RTDK 自分使ってる時でも変えてましたけど、変えた方がいいかな感はありますね、正直。やばい。カーストルが全部1個遅れてる。まあ最後はないし。で、GG なんですけど、一応見てて思ったのは、序盤特にかな。カソチェンが全部1個遅れてるのと、ディフェンスの生き方が悪いですね。もう追いつけないのにもかかわらずずっと同じ選手で追いかけてるし、それでディフェンスさえ戻すっていうのは重要なんですけど、一番危ないところをケアできずに結局そこ疲れて2失点してるんで、カソチェンのタイミングが悪い。全然追いかけれてない。あと、カウンターの時に、これも全く一緒だったんですけど、全く機能してないところにカーソル合わせてて、で、結局そこが守備ケア全くできなくて、で、きっちり右ウィングかトップ下使われてるっていう。だから相手に使われたくないって思ってるところのケアが悪すぎますね。なので、意識しないといけないのは、自分だったらここ攻めるっていうのを分かった上で、例えば、相手4-2-1-3なんで、右ウィングとトップ下、ああいうカウンターの時、特に左を自分は上げてるんだったら、そこを気にしないと、そこのコースをまず切りに行かないと、相手としてはやっぱ使いたいんで、どっちかの選択を絞らないといけないですね。今だったらどっちも使えちゃうんで、相手からすると。それはどの守備でも言えるかなと思いますね、見てて。自分が使われたくないっていうコース切りがあまりできてないなっていうところと、守備の最後のペナナイのところも、本当だったらもう少しゴールと相手を繋いだところにケア行かないといけないのに、これも追いつけないのにもかかわらず相手に向かってぶつかりに行ってるんで、結局抜かれて、これは失点しなかったですけど、そういうシーンとかかなっていうところと、攻めに関しては、やっぱりちょっと慌てすぎ、特にごちゃごちゃして取った時に、めちゃくちゃ、プレー止めて、見たらフリーなのに、相手にパスしてるし、サイドをもうちょっと使うとか、そういうところをしていくとだいぶ変わるかなっていうところと、左サイドバックをこんだけ上げ下げするんだったら、手をでいいんじゃないっていうところですかね。結構、今の、この方のプレーの仕方だと、左サイドバックめちゃくちゃ重要に見えたんで、だったら、もう少しそのあたりを使ってほしいかなっていうのは思いました。はい。ということでね、あとは試合までいろいろ言ったことがポイントになってくるかなと思うんで、守備が大きな課題かなっていうところと、その辺意識すると、だいぶ変わるかなっていうのと、多分この試合やって見返すと、本当そのあたり結構はっきりと見えやすい試合でもあったかなと思うので、試合見返しっていうのもちょっとやってもらえると、今日挙げた課題ですね、を意識してもらえたらだいぶ変わるんじゃないかなと思います。ということで、以上になります。今後もですね、こういった形でまたできたらなと思うんで、よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは、また。今日の転売情報になります。こんな感じでですね、情報を出しております。今一応自分としてはサーバーを3つ持ってまして、いろいろあって3つになったんですけど、転売情報をメインにしている自分だけがほぼ投稿できる、サーバーと、もう一つは相談ですね。質問であったりとか、
転売情報に対しての、質問系であったりとか、あと SBC アンケートリーク情報であったりとか、こうやって YouTube の、自分の YouTube を載せてたりとか、あと雑談ですね。皆さんが、こんなこと困ってるとか、コントローラー設定であったりとか含めて、バグとかも含めてですね、情報をしたりとか、例えば X とかでいい情報であったりとか、プレイ面含めて、その辺の情報共有した方がいいなっていう部分があったら、ここに上げてるという感じになります。あとはですね、SBC アンケートとか質問も入れて、これ作るべきじゃないかっていう部分も、この辺で見たりとかもできるっていう風になっております。市場とかもそうですね、質問、皆さんから自分が上げた投稿に対してあったりとか、これいつ売りましょうとかいうのも含めて、この辺で相談できるようにしているという感じになります。で、こういった感じでですね、サーバー、エボリューションおすすめだったりとか、これはもう490を特典にしてるやつなんですけど、スカット相談であったりとか、ゴール集解説おすすめ選手、あとコーチング動画に対しての、あれですね、ご希望であったりとか、あとはプレイ相談。で、ここにプレイ動画ということで、例えばこのシーン、どうやったら守ったらよかったですかとか、どうやって決めたらよかったですかとかいうのを相談できるような部分も作ってますので、こういった部分もできたりとか、あとはカスタムとかコード共有ですね。あとはフレマっていうのは、定期的にフレマ会やったりとかですね、そういうのもやったりもしてるっていう感じになっております。はい。メインはやはりこの転売情報のここの部分になると思うんで、金であったら特殊シルバーアイテムとかです。あとは過去情報とかも、こういう感じでブラックフライデーであったりとか、各作 TOTY の値段変動であったりとか、アップグレード系ですね。とかはもうここで全部履歴を残していくような形にしてて、FIFA22 からこのような形で情報を取っていってますので、ここに加工作を含めて情報が見れるっていう風になっております。あとは便利機能フットビンとか、フット GG とか含め、その辺のこの機能を使った方がいいよっていう部分であったりとか、成功案件とかですね。こことかはもう正直誰でも入っていただいて、ここを見るようにするのは一つありなんかなと思うんですけど、結構海外の方とかはこれをやってたりはするんですけど、はい。ここは有料会員の方にして、他に関しては全然無料でもいいのかなっていうのは正直思ったりはしている部分ではあるかなと思っております。はい。で、そうですね。メインがここになるので、もし興味ある方とかはですね、ぜひ入っていただいて、Twitch のサブスク、Twitch であれば Amazon プライム入ってる方は無料ですし、それ以外に関しては、Twitch の有料会員もしくは、YouTube のメンバーシップの有料会員に入っていただければ、こちらの方 Discord 招待しますので、よければ入っていただけたらと思います。だからDiscord の方でも、サブスクを作ることができるみたいなことも、聞いてますので、その辺もちょっと今後、取り入れていきながらですね、やっていきたいなとも思っているので、はい。そういった部分も含めてですね、ご質問とあれば、自分の X も含めて DM いただければと思いますので、ぜひお気軽にご連絡いただけたらと思います。で、最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いいたします。お疲れ様でした。